ということで、どうも、ドラゴンゲームズ力走ということで、今回もマイクラ PE ポケットエディション遊んでいきたいと思います。今回はですね、結構またまた、情報というかね、これからこのマインクラフトちょっとね、どうしていくかっていうのだけを言いたいと思います。まずまたまた変わった変更地点がありますので、また紹介します。よろしくお願いします。ということで、やっていきたいと思います。さっきね、ばっかり言ってると思うんですけども、みたいなね、舌打ちみたいな、ちょっとね、ベロが痛いですよね。で、まずですね、ここ見てください。小ぶり、まあちょっとね、畑の場所を長くしたので横に増やしまして、まあこんな感じになりました。またね、ちょっといっぱい育ってるんですけども、そのせいですね、ちょっと重いんですけども、はい、見てください、この量。ちょっと登ろうかな。はい、こんな感じで、もう本当にチョコレート入ってるんですけども、もうあっこに詰まってね、いっぱいやりまして、もうめっちゃ繁殖させてね、やりましたんで、まあちょっと牛とかには困らないと思うんですけども、これからね、僕が、まあどうしていくか、あとここにエンチャントがなくなりました。で、エンチャントがどこに行ったかというとですね、これがまたまたね、ちょっとあるんですよ。エンチャントってですね、本当にすごいじゃないですか、その、めっちゃ機能とかね。なのに、こんな外丸出しに置いてあったりしたらね、ちょっとおかしいかなと思ったんで、家の中のですね、ここにはしごを掘って下行きまして、この裏部屋的なところにね、地味に太鼓タイムをつけて、はい、ここです。はい、ここに、何あれ？あ、ここからも繋がってたんだ。よいしょ。地味に、ここに、なんか変だな。ちょっと一回直そう。すいませんね、直しますね。乗れるか？乗った。よし。ここですね。はい、すいません。地味にね、ここにやることにしました。ね、外にあったら嫌なんで、ちょっとこうやってね、ちゃんとこうできるようにしました。地味にこれ見ながらね、したいですとかね。あ、なるほど。はい。で、ここなんですけども、ちょっと洞窟があったんでね、一応ドアつけておいて、まあ、あっちへ行き止まりだったんですけども、こっちまだね、繋がってるようなんで、またね、いつかね、行ける機会があったら行きたいと思います。はい、ここにエンチャントが作られましたという話です。で、ちょっとね、今日の動画早く終わるんですけども、これからね、この、どうしていくかなんですよね。で、僕ですね、ちょっと最近ね、アイアンゴーレム作ったってことはですね、もう一体ゴーレムが作れるんですけども、それはですね、スノーゴーレムというやつでございます。スノーゴーレムってまず何かっていうとですね、なんか雪玉的なものを、雪玉というか、雪のブロックを、なんか、まあ、アイアンゴーレムだったらこうやってね、やりますけど、こういう感じで。こういう感じで、ここにカボチャの頭乗せるといけるんですけども、スノーゴーレムは、ここで、この上にカボチャの頭置くだけでいけるんですよ。これだけの違い。なんで、本当にね、スノーゴーレム欲しいんですけども、雪がありません。で、どうしようか。僕ね、もう頑張って、まあもうね、このアイテム、今あるアイテムなくですね、まあちょっとだけこの肉、ちょっとだけね、まあチェストになったんで、それを持っていったんですけども、なんと雪国がありました！ということで、雪国がありました。で、ここからね、どうせないだろうと思って、こっちの方向に行ったのが合ってたんですよ。で、こっちを向こうってやってるんですけども、地味に体罰もね、わーっとつけながら行ってるんで、もうその雪国のとこまでね、体罰つけながら行ったんで、ちょっとね、これからこの家を離れて、雪国の方に行ってですね、まあもしできたら雪国のとこにね、雪で家を建てたいと思います。で、ちょっとね、名前出しちゃうんですけども、瀬戸康史さん、皆さん知ってますかね、YouTuber の。あの方もですね、PC、まあ、パソコンの方でマイクラやってまして、スノーゴーレムのね、無限の雪玉の作り方のやり方をね、やってたんで、PE でもあれができるかなと思うんで、もしできたらあれをね、ちょっと真似なんですけども、していけたらいいなと思っております。ちょっと真似とかあんま良くないと思うんですけども、まあちょっと、まあね、雪玉というか雪無限だったらいいしね。まあその辺場所とかはまたやるんですけども、どこに作るとかね。これからちょっとね、この僕のこのね、今このある家をちょっと離れて、
まあちょっとその雪国のところに、まあ、行って作業とかするんで、まあ、ネザーだとか、まあ、そういうところにあまりこのねもうこの牛たちも見ることが、まあ、見るとおかしいな、なんかまあここから離れるんですけども、まあねお肉もあるし、まあそんなね本当にそんなね10分とかもかかる距離じゃないんですよね。まあ動画では 何本とかかかるんですけども、何本か出すんですけども、前編後編とかに分けて、まあ次回からちょっと旅することになるんですけども、よろしくお願いいたします。なのでちょっとここの景色を見るのは、まあもうねまた雪国、今雪から帰ってくる時でしょう。なんでこのアイアンゴーレムにね見守っておいてもらいます。はい、まあ、スノーゴーレムを作ることだけではなくね、他のことにも作りたいんで、まあとにかくよろしくお願いしますということで、次回その雪のとこに行くのに、まあ、前編後編とね分けていこうと思います。ということで、次回また楽しみにしておいてください。ということで、ご視聴ありがとうございました。バイバイ。